こんばんは、ボットボットです。ということで久々の遊び大全配信で、今日はね、このね、碁将棋の、普通の将棋なんですけどね、ちょっとなんかちっちゃい将棋みたいな感じなんだけど、後手がめっちゃ不利らしいんですよね。先手がめちゃくちゃ強いと、後手で最強 CPU を倒す、ちょっと配信やってこうかなと。僕将棋ね、全く駒の動かし方ぐらいしか知らないんで、今日はこういうチャレンジをやってこうかなと思います。まあ試しにやってみますか。定石とかも何も知らないけど。はい、よろしく。毒されてるやついるな。運ゲーに毒されてるやつ。まず、こっちを狙われてるから、これ銀上がりでいいよね。なるほど。これ行き過ぎかな。真ん中出たら。一旦様子見。なるほど。医者にこのラインを狙われてると。あ、なるほど。ちょっと待って。合鍵でも渡してるのかなってぐらいぬるっと入ってきたけど。ちょっと一回。真ん中に上がる手もあるよ。俺たちでてっぺん取ろうか。おい。待てよ。角取るでしょ？飛車が出てくる。で、金上がる。飛車下がる。こっちに角打たれるときついのかな。これこうじゃない？ここに角移動します。で、飛車取られるから、飛車を逃げます。で、金を上がる。完璧な作戦じゃないか。おいおい。ボットくん。これは理論上完璧じゃない？はい。で、こう上がる。どう？この完璧な作戦。これ完璧じゃね？おいおい。ちょ。いや、でもこれ、結局、角戻ってきたら角交換になるくね。せい！そうね。まあ、そうなるよね。いや、でもこっちの陣地スカスカだから、角打たれるとまずいんですよね。交換に応じるしかないか。はい。はい。角をどこに打たれるとしたら、意外と打つ場所ねえな。ここぐらい。なるほどね。いや、それはなるほどだ。ちょっと待てよ。これは？でもまずいか、これ。角、銀。守りがちょっとまずいね。守りがちょっとまずいっすね。待てよ。お、なんか、置けるくね？あれ？来た。これ神の一手来ちゃう。あれ？王手飛車取り。ああ。あ、ずるいって。いけ。よし。まあ、行ったね。王手。はい。で、引くと。オッケー。大体角2枚あるんだよね。ちょっと嫌な感じ。まずこの飛車を取られないように、どうにか進んといかんくて、ここ銀打つ、金で取られる、金で取る、ここ銀じゃね？強気に行くか。スイ。はい。え、聞きません。え、ちょっと待って。奥でしょ？え、大丈夫よね。積んだりしないよね。積んだりしないよね。そういうのやめない？ちょ。一気に怖い感じになった。一気に怖い感じになった。ちょっと待って。ちょっと待ってな。この辺だってなんもないもんね。この辺なんもない。ここに銀打たれたら終わるから。ちょっと待ってよ。最強にしよう。自陣を。オッケー。よし。いや、手番を渡すのは怖いが。手番を渡すのは確かに怖いが、相手からも攻め筋がそんなにないはずだ。ここに打たれても大丈夫。俺はと金を作るチャンスで。はい。最強 CPU ちゃん。一旦落ち着こう。やるじゃねえか。いや、よろ。はい。相手きついよ。やっぱこのと金が効いてますよね。これ金と同じ働きするんで。こうでは。苦しくないか、それ。おりゃ。王手。まずい。ちょ。なるほどな。そうきたか。やるな。この王手を防げば、と金を取られてしまうってことか。やるな。待てよ。これ、角を上がるでしょ？角を上がります。飛車に取られます。ブロードウェイってわけね。先に角を切る。切って、飛車より。いや、あんまりいい感じになんねえな。いや、でも角切りありな気してきたな。この盤面そんなに角いらないから。
やるしかないのか。いけ、ゴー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 ガウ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 。あ、ここに打つ。かわされたらどうすんの。うまいか。おい、飛車取り。はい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 。ほらほら、まあ、ここよね。ここか、ここか、これ逃げる、こっち、これ、あ、大丈夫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 か。これあの辺とか行かれたらまずくね。思い切って思い切ってここ考えよう。まだまだ打つべき時じゃないかもしれない。こういう手歩くね。これめっちゃ歩くね。うりゃ、落ち着け落ち着け落ち着けよ落ち着けよ落ち着けよ、あるよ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 、ふん、来たんじゃね、来たんじゃね、これ来たんじゃね。王手参りました。うん、なるほどね。完全に理解してん。今日の企画終わったんやけど、ちょっと普通の将棋はまだなんか定石とか何もわかんないから、一旦午後将棋からいこう。先手ね、 CPU も格上がってきてたし、くじゃね、今熱いのは。ヒットハンドブローは僕全然できないですね。いや待てよ、これまずくね、これ飛車を突破される、そう、突破されるとまずい、まずい、まずい。最強アナグマ、午後将棋アナグマ、よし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 。さあどうする、俺は狙っているぞ、お前のその金を。ここに銀を上がられるとどうなる、まずいですね。うん、まずいっすね。何それ知らぬ、知らない戦法だ。まあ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 、あ、これ金上がったほら強くね、あれ金上がりでよくね。これ歩成られたらまずいか、歩成られる、飛車で取る、銀上がられるが一番まずい。いやでもその場合は激しい攻め合いに持ち込めば OK。 迷ってる、角金交換でいいんかな、普通に突破すれば OK ってこと。突破します、相手金どこ打ってもきつくね。にちゃん、無敵囲いが炸裂してる。金どこ打つの、きつくない、金1枚でその金で何ができるってんだ、教えてみろよ。切る、上がる、あの続かないか、わかんねえ、ちょっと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 、わかんねえから取っちゃおう、わかんないときは取ろう。なるほど、これ打つ、上がる、あ、まあ、あんま意味ないか。角、下がる。うん、取れない。無理だ。考えたけど無理だと。なんか倒せねえかなと思ったけど。さあ、角、飛車対、相手角と飛車を持っていて、こっちは、金、金、飛車。まあ、やや有利と言える。なるほど。頑張れ、ゴッフィ界のボットボット。それただのボットボットよ。さあ、こっからですよ。プロ棋士ってすげえな。これ、ここに打っちゃダメなのかな？ここに打つ？ここに角打てばいいか。え？深飛車打ち。深すぎる。もう13手先まで見えてるからね。角打ち、角打ち、銀取り。で、角取ったら金で即詰み。これ、角打ちが正解かな？考えよう。角打ちが正解説。この辺に金とか打ったらつまへん。寄せ無理か。だから無理そう。それはちょっと今の実力では無理だから、やっぱりここは安定のこうね、飛車上がってきたら困るだね。それを苦しくね。え、これは勝ったんじゃない。待って、落ち着け落ち着け落ち着こう、一旦落ち着こう。飛車で取る、飛車で取られたらどうなんの。ちょっとちょ勝ちやな、ちょっと待って、まだ勝ちが見えてない、勝ちが見えてない、どうすんの、わかんねえ、わかんねえけど、まあ、とりあえずでもこれは多分こうでしょ、多分こうでしょ、多分こうでしょ。こっからどうすんの。ちょっと待ってや、ちょっと待ってや、むずいってこのゲーム、このゲーム難しいって。多分ただ捨てが必要だな。ただ捨てが必要だ。こうか。来た。来た、これ。飛
車取り。どっち？どっちなんだ？お前はどっちなんだい？投了しろ、投了。投了しろ。負けを認め。ふん！よっしゃ！俺の勝ち！俺の勝ち！よーし！楽しい将棋。将棋クソ楽しいやん。